務所からお酒の話題は控えるよう言われているため、めったに見られないスキズの貴重なお酒を飲む姿。 형 근데 맥주 마시려면 맥주 어디 있는데? 맥주 거기. 자 한잔해. 예. 이야 좋은데? 가보자고. 시원해. アイエンの手に持たれたビールを後から発見したハン。 맥주야? 나 잊어봤냐 왜? 맥주야 너도 골라 먹어. お酒に弱いハンもビールを一缶手に取る。 야 건배하지. 잠시만요. 한입 더 먹는 거 아니야? 하나 괜찮아? 형님. 実はハンの酒量はたったの一口でチョコ牛乳とアイスアメリカーノコーラならいくらでも飲めるという。バンちゃんは酔うと周りの整理整頓をはじめ、フィリックスは苦いお酒が苦手で、チャンビンはビールだとすぐにお腹がいっぱいになるから好きじゃないという。リノはお酒よりお酒に合うおつまみを重視していて、スンミンは生ビールを飲みながらのトークが好きだ。アイエンは酔うとすぐに寝ちゃって、ヒョンジンは酔うといいになるという。この日メンバーたちが飲んだビールは